ね。この散歩も今回で81回目ですよね。皆さんちゃんと全てのシリーズ見てもらってますか？ちょっと前から大船渡にいるんですけどね、この大船渡の街を少し紹介しようかなと、散歩してみようかなと思います。まあ田舎臭いですけど人はいいですね。みんなすれ違うだけでこんにちはとかね、おはようございますって言ってくれる子もいっぱいいるんでいいですね。この田舎の感じの中にピザ屋もある。山があり、真ん中の方に行くと海もあるみたいですよ。どんな冒険が待っているのか皆さん楽しみなんじゃないですか。僕はね、ここ何日間大船渡の公園で拾ってくれたおばあちゃんがね、何日間も止めてくれてご飯を出してくれる。すごく元気です。超回復しましたよ。ここまで津波が来たみたいですよ。なんでしょうかね。今日はお祭りごと催し事でもあるんでしょうか。この辺が中心街ですかね。あちらに行くと海があるのかな。こっちですね。こっちに行きゃ海あるんかな。そして何かやってますね、あそこで。三陸再芸術祭。でもなんかやってる雰囲気だし、まだなんか開始してないみたいなんでちょっと置いときます。祭りごとですよ。見てください、ほら。たこ焼き、かき氷、焼きそば、くじ引き、くどいやつですよね。なんか今人気のくどいお祭りのやつやってますよね。皆さん知ってると。そんなのはどうだっていいんですよ。こっちは海があるんかや何やら変わったオブジェがありますね。何でしょうか。あと鐘ですか。そして高い壁。ここも津波の被災地です。だからこの大きな壁で海から来る水を遮断はできないですけど、多分収める役目があるんでしょうね。おばあちゃんからも話聞きましたよ。こんなのあったって一緒なんだよっつって、波で潰されるんだよってことは、潰されずも分かってるが、ちょっとでも波の足を抑えて早く逃げなさいと。ここの人たちはなんかその津波のなんていうの、サイレンとかが鳴ってもそこまで珍しいことじゃないらしい。だからなんかその前の2011年311かな時も、大したことないやろと思って逃げ遅れた人とかがいっぱいおったらしい。通れへんの。でも完全そうやな。津波の被災のやっぱそうなの。3月11日の忘れてはならない。そういうことか。ってことはこいつ津波でも生き残ったってこと。だからこいつらこうやって組んでって曲がったり、なんかどっかから流されたもんがそのまま放置してたり。津波に負けねえぞと。あと忘れるなと。港到着。台風の影響で魚はあんまり取れないらしいですよ。何が釣れるんやろね。でもそうか、アワビの養殖してるんかな。第一村人だ。こんにちは。虫聞こえないんでしょうね、僕の声なんて。まあでかい声出したのにおし
途中で。そうなんですよ。クソみたいな YouTuber ですけど、何の人気もない。そう言っていただけるならかなりありがたいです。おいくつですか？こちらのお兄さんは僕30なんですよ。はい、30でこんなことしてるんですよ。はい、沖縄、いや地元は奈良ですね。この人はここの大将、親分。今日は漁行ってないですか？もうみんなこれから休み。2人じゃあ同級生で高校とかも一緒とか？あ、そうなの？じゃあ YouTube って見たことあります？面白いことしてるカツさん。沖縄スタート？北海道スタートです。んで今やっと岩手県に。そうです。はい。なんかこの辺で見どころとか見れるような場所とかあります？観光できるような。美味しい。美味しい。ああ、小石海岸。ここから遠いですか？車で。了解です。ありがとうございます。はい。また人ってやつはで検索してもらったら YouTube で出てくるんで、よかったら見てください。今のつながったら了解。いい子たちでしたね。はい、お二人とも24歳でした。若い子もいます。じゃあちょっとね、小石海岸に行ってみようと言いたいところなんですが、徒歩で2時間かかります。無理です。行きたいのは山々ですが無理です。2時間もかけて歩けません。